メツヤバタニエン。じゃあ前回の続きから行きましょうか。続きから、前回道がつながったんだよね。で、ただね、アイテムの使い道もちょっといまいちわかんないし、ヒントとか見たいんだけどね。ヒントが溜まってるとこが、ここ溜まってるけど、もう遅いんだよな多分。血縁者が、じゃ意味がわかんないな。ここどうすんのマジで。これを動かしてあっちを開けるんだけど、わかんねえ。でもやっぱ地下がね臭いと思うんだよね。クマを動かしたい早く。これを取りたいんだよきっと。これがないと進まない気がする。で、これの使い道もマジで形なんか意味ある。これもしかして何の形だ。これは何の形を表してるんだろう。でも取れないんだよね。カーソルが吸い込まれるとこもないからどうしようもないんだよな。これもここに吸い込まれるけど、あれあれ吸い込まれない。これあ吸い込まれるね。ここだね。ヒント、ベランダの仕掛け、境界に F のベランダの仕掛けを、あ、ノコギリここでしょ。使ったよそれは。もうそうじゃなくて、全然わからん。あ、これじゃね、錆びついた鍵って。違ったスコップも使えるわけないよなこんなところで。こっちはどうしようもない。鍵でもどうしようもないよね。これだよね。これどうしようもなんないよね俺。上の階行って女の子がいる。ただ助けることはできない。どこだろう切るとしたら。カーソルが、あ、ここは違う。カーソルがねガタってなるとこ、ここか。ここで何かできるんだねきっと。これ一回使う？これ女の子絶対ここに挟み込まれるんだよな。けどやるしかないよな。もうこれ以外進む場所ないから。押します。あれ？うわ、来てる。やばい。ステップごとに来てる。止めないと。止めれる？あ。止めれない。終わった。あ。鍵で止まるとかないよな。あ、終わった。スコップさして止めるとかないよな。あー、終わったー。あーあーあーあれ？待って。ちょっと、いやー、やばいな。待って、これ。これで取れるようになるのか。へえ。でもこれをしたところで、あいつを殺しちゃったところで何が起こるんですかって話だよね。あれ？こんなんだったっけ？違うよね。あれ？これ生き返るとかない？ないか。あれ？違うよね。下にいたよね。スコップも使えない。なんもならないね。何もならないね。ここなんかなんないのかな。嫌でぶち抜くこともない。あ、ヒント見よう。ガラスを壊す道具がどこかにあるが、特殊な場合を除いて使う必要はない。まあ、特殊なあるエンドのためには必要みたいな話かな。
どうすんの、こっから。こっからどうすんの、マジで。マジでわからん。こっち、あ、違うか。スコップ。脱出方法はきっとこれなんだよね。これが最後なんだよね、きっと。これはあれ、女の子に飲ます？これ、死んじゃった女の子、最初に死んじゃった女の子に。どこだったっけ？こっちじゃないな。あれ、どこだったっけ？こっちか。こっちか。こっちじゃないな。こっちか。ここに飲ませたら、あ、間違えた。これを飲ませたら、ってことない。で、電源を入れます。マックスなったけど、もう遅いのか、死んでるから。いや、それ知ってるよ。いや、クマを動かしたいな、早く。クマを動かす必要があって、やっぱり。あれしないとどうしようもないんだよな、多分。ヒント見るか。ヒント降ってこーい。あれ、降ってこない。降ってきて。来い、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 来い。もう使えないの、ここで。ヒントマックスなのに使えない。マジ？ここは使える。水流に乗って運ばれる装置が、装置？これっぽいけど、でも水流がそもそもないよな。水流がそもそもさ、どうしようもないんだよな。水流？これで水抜いたよね、一回。どうしようもないな、これ以上は。こっち閉まってる。ヒント見よう。開かない扉の先に行くルートがある。なるほど。これの先にあるってこと？何もないように見えるけどね。で、これをどうすんだよ、じゃあ。どうやって開けんだろうね。わかんねえな。ちょっとね、全然わかりません。ヒント降ってこない？ヒント溜まって。溜まって。ヒント。見れない、マックスなのに。マジ？いや、どうすんだよ、こっから。いや、全然進まないな。何回も押してもどうにもならない。ちょっとね、厳しいですね。マジで進まん。こっちも何もない。これももう転送しちゃったよね、どっかに。あと1個の時計が、早く見つけたいが。一番上の時計の針に同調させると何かが起きる。まあまあ、きっとあれでしょ？ここが開いて、ろうが溶けて、ろうそくがどうかなるんだろうけど、ろうだけにね、どうかなるんだろう。一番上の12時の時計がさ、ないんだよ、あの時計が。おっきい時計がね。他の2つは合わせてるんだけど。いやー、どうしようもないね。ちょっと、スコップの使い道もわからんし、ヒントも見れないし。まあ、これ起動させるか、うるさいけど。ちょっとうるさいけどね。そしたらここが開くんだよね。うわぁ、びっくりした。で、いや、どうしようもないんだって。これ以上、
どうすんの？ ここに何を置く？鍵。スコップ。もうどこも何にもないよ、動かせるものが。どっか見落としてるかな。もう動かせるものがね、ないんですよ、これ以上。ない。ちょっと このパートは一旦これで終わりにしましょうか。また次回はさすがにね、もう少し進めたいなと思います。じゃあ、お疲れ様でした。